中年オタッキーです。ここのところね、開封動画ばかりやってましたが、開封動画が実は一番伸びるんですけど、一番伸びるんで、不本意ではあるんですけども、今日はカメラの紹介になっていきます。はい、こちらのカメラね。これ、フォクトレンダーのビトーマチック 2A というカメラになります。ドイツのね、クラシックレンジファインダーカメラになりますね。非常に作りがいいカメラになっております。どんなカメラなのか、どんな写りをするのか、簡単になっていきますが、やっていこうと思います。それでは動画、スタート。はい、今回紹介するこのフォクトレンダービトーマチック 2A というカメラですけど、とりあえずフォクトレンダーっていう会社がどういう会社なのかということですね。で、歴史なんですけどね、これがね、すごくて、1756年にオーストリアのウィーンで創業された計測機器と光学機器の企業。1862年にはドイツのブラウンシュバイクに移転、工場を拡張し、海外にも代理店を置くようになりました。で、1969年にはドイツのカメラメーカーのツアイスイコンに吸収合併され、ツアイスイコンのブラウンシュバイク工場となりましたという歴史を書いてありますね。で、このフォクトレンダービトーマチック2っていうシリーズは、これ 2A なんですけども、1961年ぐらいのカメラになるようです。距離計連動式のレンジファインダーカメラなんですが、ファインダーのね、ピント合わせの二重像も非常に綺麗ですし、で、露出系のメーターがね、このファインダーの中に映し込まれてあるというね、非常に凝った作りになっています。ここに露出系あるんですよ。ここに露出系あるのに、ここのファインダーで映るこの不思議。これプリズムかなんかでね、持ってきてるのかな。ミラーが一応ミラーの窓が横に見えてるから、うまいことこっちに取り込んでるんですね。で、絞り、シャッタースピードをとりあえず決めて、で、ファインダーを覗くんですけど、そしたら、絞りの、輪っかが出てくるんですけど、それとね、露出系の針を合わせて定期的に露出にするというシステムのようです。で、非常に古いカメラなんですけどね、もう露出系はビンビンに動いてました。大体適正値をね、示していた感じですね。シャッターユニットがね、プロンターのね、シャッター速度最速で500分の1秒。絞りはね、マックスの絞りで22まで絞れるということで、この古いカメラにしては結構ね、ちっちゃい絞り、最小絞りがちっちゃいですね。距離計連動式ということなんですけども、残念ながらパララックス自動補正はついていませんので、それはちょっと自分で考えて、撮る必要があります。で、このカメラの注意点なんですけどもね、購入する際にね、何回巻き上げてもシャッター切れません。これフィルムを入れないと切れないんですよ。でね、蓋の開け方も非常に変わってまして、このね、下のやつを、ヒンジを、引っ張り開けて、で、この蓋を開けるという、ちょっと変わった構成になってますね。で、ちょっとフィルム入れてみましょうか。フィルムをね、これはテスト用のフィルムになるんですけども。よっ。よっと。ちょっとね、フィルム入れるのにコツがいりますが、入れましたね。はい、切れました。非常に不思議なんですね。これ、手でね、スプロケットを巻いても切れないんですけど、フィルムを入れたらちゃんとシャッターが切れるようになるんですね。今ちょっとスローシャッターになってますね。よ。250分の1にしてみましょうか。レンズシャッター式になりますんで、シャッター音は非常に静かです。ファインダーの処理とかもね、非常に美しいものになってまして、ドイツのカメラだなーっていうね、非常に精巧な作りになってます。で、フィルム室なんですけど、ちょっとフィルムを巻き戻す方法がどうだったかな。よっ。
これか。で、巻き戻すんですけど、で、蓋を開けて取り出すという形に、飛び出した形になりますね。構成としてはね、これね、モルトとか見当たらないんだな。この下の蓋だけね、モルトがあります。ここだけにはモルトがありますが、他にはね、モルトってね、見当たらないんですけど、光は漏れない構造になってるんですね。すごい。ここにもモルト入ってません。で、光が漏れない構造になっております。で、レンズはね、カラースコパ、50mmF2.8 というレンズになっております。このレンズが非常に評判が良いということで、あと、ビトマチック2シリーズの中でも、この 2A は一番人気のモデルということで、結構な高値で取引されているようです。まあ、このような高級なね、クラシックレンジファインダーカメラをね、使えるということで、ミスター X さんから提供いただいたカメラになります。本当にありがとうございます。で、今回はね、この高級カメラということで、とりあえず、コダックのトライ X を装填して写真を撮ってきました。果たしてどんな写真が撮れたのか、ここからは作例の紹介になってまいります。はい、作例になっていきますが、まあ見ていただければわかりますように、もうバリバリの改造です。で、見ていただければまあ分かっていくんですけどもね、被写界深度 50mm にしてはかなり深いと思います。全部これね、F8 まで絞ってるんで、まあ被写界深度深くはなりがちなんですけど、それにしても深いですね。これ一番手前から結構合ってますね。結構ね、近い距離にピント合わせてるんですが、かなり、被写界深度深くなってます。で、強い光はほんの少し触れは出ますけど、そこまで弱くもない感じですね。このようにね、解像度バリバリになっておりまして、トーンもなかなかいい感じに仕上がるんじゃないかなと思います。今回のね、作例、ややオーバー気味に撮れてるんで、もう一絞りしたかったなっていう写真が多くなってますね。被写界深度これね、非常に深いですよね。ほとんどパンフォーカスに撮れています。そういう撮り方をするのにいいレンズということですね。ここまで寄るとさすがに背景がボケますね。最短はね、1メーターほどになっておりまして、寄ることはできない。まあ、この当時のね、レンジファインダーカメラとしては、まあ、標準的な、まあ、写りになっていくんでしょうけどもね。風景写真とかね、街角スナップとかを撮るのにものすごくいいカメラなのかもしれませんね。はい、このね、フォクトレンダーのね、ビトマチック 2A なんですけど、まあ、ヤフオクとかで見るとね、ほぼ 2A はないです。人気が高いということで、ヤフオクにはなかなか出てこないのかな。2は結構あります。程度によるんですけど、まあ、9800円ぐらいから出てますね。そんな感じで、値段的にはまあ、安いんですけども、ジャンクと間違って出品してる人が結構見受けられるんで、まあ、チャレンジするのはありかもしれません。フィルムを入れないとシャッターが切れないってことをね、知らない人が多いんじゃないかなと思いますね。動作確認できませんでしたっていうね、文言が非常に多くて、それで値下げしてるようなね、出品もあったんでね、もし動けばめっけもんですけど、まあ、ギャンブルになりますね。で、一番気をつけてほしいのがね、ストラップなんですよ。これね、ここに引っ掛けるストラップになってるんですね。で、こういうタイプのストラップを、マミヤのね、RB のストラップしか持ってなかったんですけど、マミヤの RB のストラップでは外れて落下する危険性が非常に高かったです。で、ストラップがね、ないんですよね。カメラにストラップ付きで売ってるやつはあるんですけど、カメラまで買わなきゃいけないということで、まあ、ジャンクでも1万円ぐらいしてしまうカメラになるので、ストラップに1万円か。でも同じカメラ買ってもしょうがないしな、ジャンクの同じカメラ買ってもしょうがないしな、みたいな感じでちょっと悩ましくなってるんですが、ストラップはね、できればまあ、この、三脚取り付け穴にね、付けるようなタイプで、代用してもいいかもしれませんが、非常にね、高級なカメラになっていくので、落とさないようにストラップだけは注意が必要だと思います。まあね、届かない値段ではない、と思いますね。まあヤフオクでですけどね、お店で買うと4、5万はしていくカメラになっていくのかもしれませんが、
まあ、値打ちはあるんだと思います。非常に美しい外観、非常に凝った構造ということでね、これ非常に素晴らしいカメラになってます。今後ね、カラーでも撮っていこうとは思いますが、まあ、それはおいおい見て、それよりストラップをなんとかしなきゃいけないなと。ちょっとね、ストラップが宇宙して、怖くてね、落とすのが怖くて、この高いカメラ落としたらさ、大惨事だぞみたいな感じでね、それだけが怖くて、使うのはちょっと億劫になったカメラでありました。ストラップなんとか探したいですね。いい情報を持ってる方、ここで売ってたよとかね、中古でいくらぐらいで売ってたよとかいうね、情報をお持ちの方いらっしゃいましたら、できればコメントいただければ嬉しく思います。はい、そんな感じでね、今日はね、こんな高級な、レンジファインダーカメラ、ビトマチック 2A なんですけどね、使わせていただき本当にありがとうございました。非常に解像度が出るレンズですし、記念撮影とかね、スナップ撮影とかに非常に向いてるカメラだと思いますんでね、欲しいという方探してみてはいかがでしょうか。はい、今日はこんな感じになっていきます。ここからはね、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。作品投稿のコーナー。今日のトップバッターはギブソンさんですね。お疲れ様です。最近古いレンズシャッター機にハマっていろいろモノクロで撮っています。今日は2枚投稿させていただきます。1枚目のフィルムは JCH ストリーパン400。これ知らないな。カメラはトップコン 35L。公衆電話のガラスの映り込みが多重露出みたいでした。2枚目のフィルムはローライ RPX100。カメラは同じくトップコン 35L。小道具の傘を手入れしていたら傘に当たった光が良い具合だったので撮影。現像液は両方ともローライスーパーグレインです。この現像液は標準のデータで現像するとコントラストが高めで流浄感が多めに出る印象でした。今たくさんフィルムのストックあるのでなくなってきたらオタッキーフィルム購入させていただきます。今後も動画楽しみにしてます。オタッキーフィルムちょっと販売が止まっているんでね、ぜひぜひご購入ください。そんなわけで、作品なんですけどもね。まあ、公衆電話の方なんですがね、本当に多重録音みたいな感じなんです。ガラスの反射を利用して人が映ってる。これちょっと面白い作品になっていますね。こういう写真はちょっと初めてかな。で、2枚目なんですが、これが美しいんだな。非常に美しい。光のね、ボケ具合がね、素晴らしくいい写真になってると思います。構図もバッチリですね。最高の1枚だと思います。ギブソンさん、ありがとうございます。次はフィルムクマさんの投稿です。小田切さんこんばんは。久々にイルフォードのフィルムにオレンジフィルターを使って撮った1枚を投稿します。カメラニコン F4 で、レンズはニッコール S50mm F1.4 に魔法のテレコン TC16A をつけて撮影してみました。合計で2枚投稿させていただきます。2枚ともに現像はイルフォード ID11 を4倍希釈、回転現像18分で処理しています。1枚目のタイトルが石橋で、フィルターの効果でコントラストが結構はっきり出てくれました。2枚目のタイトルは屋根瓦です。こちらも同じくフィルターをつけて撮影した1枚ですが、極端なコントラストではないですが、ライトルームなどで調整するまでもなく、個人的には好みドストライクな具合になってくれました。今度は赤フィルターも試していこうと思います。ということですね。まあ、黄色、オレンジ、赤ということでね、コントラストがどんどん上がっていくという、フィルターだと思いますが、まあ、露出もね、しっかり補正しなきゃならない、ところもあるんですけどもね。で、作品なんですけどもね。もうこれ十分ハイコントラストですね。結構きつめにコントラストが出ています。改造はまあニッコールということでバッチリなんですけどもね。光はまあそこそこなのかな。上の方に当たっている感じになるのかな。手前には当たってない感じなのかな。で、2枚目なんですけどね、これがね、結構面白いボケ、ちょっと回っているぐるぐるボケに近いボケを出していますね。被写界深度非常に浅くなっております。解像度はバッチリなんですが、ま、コントラスト的にはこんなもんなのかなという、明暗差があまりないように見えますが、コントラストここまで出たらいいんじゃないかなと思いますね。フィルムクマさんありがとうございます。次はミカさんの投稿ですね。3枚組写真になりますね。中年オタッキーさんはじめまして。みかんですね。みかんさん。いつもお世話になっています。秋潤さんに押されて投稿いたします。使用したのは皆さんが立派なカメラを使用して投稿している中、恐縮ながら iPhone は12になります。素人ながらスマホカメラで公園咲いているツツジをぐるりと回る中で変な人に思われないように撮ってみました。タイトルは陽気なツツジでお願いします。ということですね。
何分初めてなので間違った方法で投稿していたら申し訳ありませんということで間違っておりません。で、投稿なんですけどね。まあ iPhone でね、これを撮るのはかなりのものですね。これ1枚目本当に素晴らしい。これ広角のね、画像の歪みを利用した感じになりますね。2枚目はね、ちょっと解像度は落ちますが、ボケがしっかり出ています。iPhone でこんな写真撮られたらたまらんなって感じなんですけど、3枚目はちょっとね、ちょっとうるさい写真になってしまいましたね。もうちょっとトリミングしてね、手前をアップにした方が良かったかもしれませんね。はい、みかんさん投稿ありがとうございます。で、次はチムニーさんの投稿ですね。お疲れ様です。こんばんは、チムニーです。久々に作品投稿したいと思います。カメラはニコン F、フォトミック FTN、レンズは AI ニッコール 50mmF1.4、フィルムはベルビア50、3枚の組写真でタイトルは河津桜とその横にあった花壇。久々にトライアンプでお出かけしたついでに撮ってきました。いいですね。人多くて早々に撤収しました。それではよろしくお願いします。ということなんですけどもね。作品なんですけどもね。まあ、ニコンのね、50mm、古い、50mm ということで、発色はちょっと暗めになるんですけど、それがね、ちょっと芸術性を増した感じ。非常にね、なんかシックなね、色に映ってるんですね。こういう写真もいいですね。ボケはね、結構絞った感じなのか、2枚目のボケは自然に映っております。非常にね、色がね、3枚目もそうですがね、AI ニッコールですね。AI ニッコール結構シックな色に映っておりますね。なかなかこれは面白い色に、なっております。チムニーさん投稿ありがとうございます。今日はもう一人かな。栗さんの投稿ですね。こんばんは。いつも動画楽しみにしております。やっと春らしい写真が撮れたので投稿いたします。タイトルは北国の春といったところでしょうか。カメラはニコン F80、コダックカラープラス200、レンズ1枚目は AF ニッコール 70-300mm、F4.5 から 5.6D。2枚目は AF ニッコール 24-50mm、F3.3 から 4.5D なし。2枚とも、絞り優先の F8 シャッターオート。撮影場所が洞爺湖畔の送別公園。送別ですか。梅の花の、名所で、去年、一昨年は緊急事態宣言で入園できませんでした。行動が自由になったのはいいですが、漢字のフィルムが1年前に買ったカラープラスで10本6000円しかしなかったのに今は倍以上。在庫もあと2本となってしまいました。それではお体ご自愛ください。応援しております。ありがとうございます。で、作品なんですけどもね、洞爺湖実は行ったことないんだな。洞爺富士がね、バッチリ見えておりまして、これはもうお手本のような風景写真になっておりますが、光がちょっと弱めだったのが残念だったかな。2枚目の方はね、ちょっと引いて撮ってるんですけど、こっちの方が非常にいい雰囲気で撮っておりますね。こちらはね、逆に手前の光が弱いのが功を奏しております。これトリミングしてね、手前を消しても面白かったかもしれませんね。こんな感じ。こんな感じでも面白かったかもしれません。はい。栗さん投稿ありがとうございます。でね、タイトル画面なんですけども、非常にレベル今回も高かった。栗さんの2枚目、チムニーさんの1枚目、みかんさんの1枚目、フィルムクマさんの2枚目、で、ギブソンさんの2枚目。これまだ迷ってます。まだ迷ってる。ギブソンさんの2枚目かな。初投稿ということで、ミカさんの1枚目も考えたのですが、ギブソンさんの2枚目の光の美しさにちょっと、惚れてしまいましたということで、作品投稿のコーナー、今回はここまで。この次はね、俺のカメラのコーナーになってまいります。俺のカメラのコーナー。今回はね、ヘボさんの俺のカメラですね。お疲れ様です。ヘボさんです。俺のカメラに投稿します。オタッキーさんのリクエストにお答えして、ニコン F90X を紹介します。最近のオタッキーさんの紹介にもある通り、非常に安価で手に入る。ヤフオクで2000円くらいでした。割にとてもシャキシャキ動く気持ちのいいカメラですね。デザイン的には F801 の方がスマートな感じで好きなんですが、やはり後から発売された分だけ AF の動作も迷いが少なく進化を感じます。ただ難解なマルチコントロール
クを使わないとブラケット撮影ができないのが難点ですね。F4 に続きブームが来ることを願っています。それではということなんですがね、私もね、ちょっと一押しのこのニコン F90X なんですけどね、ニッコール、AF ニッコール28105のレンズが装着されているようですが、このダイヤル一つというね、操作に慣れてしまえば、このカメラ本当にいいんですね。ファインダーのね、覗き窓も丸ということで、ニコンの高級機をね、踏襲しております。でね、このマルチコントロールパックはね、オタッキーのは持ってないんでね、私は、ブラケット撮影はできないんですけど、まあ、ブラケット撮影することがオタッキーはまあないんでいいっちゃいいんですけどね。まあで非常にね、感触の良い、シャッターの切れのね、音もいいですし、感触も非常に良いんですね。まあトラブルはね、ワインダー部が、巻かないトラブルが結構出るんですけど、使ってたら結構動くようになります。オタッキーでも最初動かなかった、実は。1500円で買ってやったんですけどね。単三電池4本でね、動くということで、非常にリーズナブルに AF カメラが使えるというね、この、ニコン F90X 超一押しだと思いますね。はい、ヘオさん投稿ありがとうございます。ここからはね、やったーやっちまったコーナーになってまいります。はい。やったーやっちまったコーナー。今回は、キアリナさんのやったーですね。中年オタキさん、いつも楽しく拝見させていただいていますが、動画作成本当にお疲れ様です。前回に続いて、やったーやっちまったのやったーに投稿いたします。先日よく立ち寄るカメラ屋さんで何かないかなとショーウィンドウを眺めていたら思わず声が出てしまいました。それはフルサイズ一眼デジカメのニコン D700 が税込み 19,800 円と書いているのです。確かに底部の擦れ傷が多数あり、ターミナルキャップ欠品、バッテリーと充電器のみでしたが、それにしても安すぎでしょ。それは声も出ますわ。フリマサイトだと本体のみで安くても3万以上しますが、こちらは3ヶ月同社保証もついており、本当に良い買い物をさせていただきました。自身初のフルサイズ一眼デジカメ、大事に使っていきたいです。ということですね。こちらね、AF ニッコールの 50mm F1.4 か、これ、いいレンズがついておりますね。まあ、FX の文字が非常に誇らしい、カメラになっておりますが、まあ、先日から言っておるようにね、この最近のね、デジタル一眼レフね、非常にお買い得になってきています。これはちょっと安すぎですけど、まあ、安くなってるんでね、写りはね、全然問題ないっていうかね、超一流の写りだと思うんで、ミラーレス一眼お金がないから買えないとかね、言ってる人ね、一眼レフ買えばいいんじゃんって話なんですよね。本当に。まあ、お安く買えたということで、オタッキーも実はね、このフルサイズのニコン機欲しいんですけど、ちょっと欲しいんですけどね、D800 をね、仕入れてから、いただいてからね、ちょっとハマっておるっていう感じなんで、欲しいんですけどね、なかなか、そっちにお金が回っていかないような状況になってるんですけどね。まあ、お金がないのはまあ、しょうがないんですが、キアリナさん投稿ありがとうございます。まあ、そんなわけでね、今日の動画は終わっていきます。まあ、お金がないってね、言ってるオタッキーですが、投稿の数を増やせばなんとかなるかなと思って、もう次の投稿も考えております。暇さえあればね、ぶっちゃけた話、毎日でも投稿できる自信があるんですけど、まあ、時間がちょっとね、そんなわけでね、頑張って動画作っていきますのでね、また投稿、作品投稿とか、まあ、応援もね、よろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございます。高評価、コメントの方ね、どしどしお願いします。コメントの方ね、最近ちょっと減り気味になっております。頑張って返しているのでね、もう遠慮なくどんどん投稿してください。で、高評価の方はね、今すぐポチッといただければ、ありがたいと思います。で、チャンネル登録の方なんですけどね、あまり増えておりません。最近ちょっとね、完全に失速しておりますので、チャンネル登録、まだの方、ぜひぜひチャンネル登録してください。ライブとかもね、楽しくやっておりますので、通知オンで、登録をお願いします。はい、そんなわけで今日の動画はここまで。また次の動画でお会いいたしましょう。次の動画はね、北村でちょっとお買い物してきたんで、また機材紹介の動画になっていくと思います。はい、それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ごきげんよう。さよなら。